はい、酒好きな俺の飲酒動画始めていきたいと思います。今回は朝日の、冬季限定冬の贈り物、これなんかな、1年前だからもう出てましたけどね、確かね。これ第3のビールです。アルコール度数が 4.5% 以上、 5.5% 未満。ミュンヘン麦芽一部使用、3種類のホップを使用、上質なコクと華やかな香り。だそうです。原材料、発泡酒、かっこ、麦芽ホップ、大麦、コーンスターチ、食物繊維、酵母エキス、甘味料。甘味料入ってんのかい？おい、甘味料入ってんのかい？おい、第3のビールに甘味料入ってんのは、これは2個目じゃないか、これで。これが確認したので。確か以前飲んだ、スイートなんちゃらっていうのも入ってた気するな。これはちょっと、あれだな。やばい香りがする。今回のつまみは、ポテトチップスの、限定のですね、白醤油味。白醤油、愛媛県、違う、愛知か。愛知県醸造白醤油使用。東海の味だって。なんで東海の味が新潟で売ってんのか知らんけど。賞味期限が13年の11月24日だから大丈夫。ね。愛知県醸造の白醤油に鰹節と昆布の旨味をプラスして、まろやかに仕上げた飽きのこない、優しい味わい。白醤油なんて飲んだことない。黒い醤油しか知らないですけどね。まあ、色が白っぽいというか、どちらかというと、淡い黄色っぽい、黄色というか、淡い茶色というか、そういうのもあるんですね。まあいいや。じゃあ乾杯。ああ。確かにこれ甘味料入ってるわ。でも、前のなんちゃらかんちゃらよがマシだな。うん。このポテチもうまいね。微妙だな、これもな。正直。別に大したコクもない気がする。うん。なんかこのカルビーの、ね、いろいろ出してますけどね。ポテトチップス。なんちゃらバージョンみたいな。あ、これ結構美味しいわ。うん。カルビでぐりましょう。ポテトチップス。これはね、醤油味かな。うん。まあ当たり前なんだけど。俺基本的に薄塩味はあんまり好きじゃないんですが、まあ、海苔塩かな？うん。海苔塩が大好き。うん。海苔塩とね、あとコンソメパンチはたまに食べたくなるね。でも薄塩はないかな。うん。まあ、あと片揚げポテトの薄塩味は好きだけどね。片揚げポテトの薄塩味はほんと美味しいです。確かに。確かにうまい。あれは。
生産者の顔が見える安全安心なポテトチップス。生産者限定ポテトチップスだって。昆布塩味。へぇ。私たちが育てたジャガイモですだって。ああ。写真が貼ってあるね。これはいい。以前言った、なんだ。トップバリューのあれとは段違いだね。顔も表示されてるわ。子供もいるし、なんか子供抱いてる。で、このね、畑のところに、ね。あ、結構可愛い女性もいますね。可愛いっていうか、ね。30代ぐらいの女性もいますね。はぁ、農家。ようやるわ。農家なんて。いや、もうやっぱガタイいいわ。結構ガタイいいね。ガタイいいっていうか、痩せてるけどなんか筋肉がありそうな。ね。つなぎ着てますけどね。うわぁ。すごいわ。でもなんか、こう、なんか幸せそうなね、家族ですけどね。これいいですね。顔見えて。確かにポテトチップスって言ったらやっぱカルビー。そして、CM では、ゴーリキさんがね、ゴーリキあやめは、ねえ、あんだけなんか2ちゃんで叩かれてるのは叩かれてるけど。個人的に、ねえ、別に顔は特に問題ないと思いますけど。普通に顔立ちも整ってるし。ただちょっと中性的っていうのはあるかな。ちょっと女の子っぽい顔ではないけど。まあ名前以外はあれでしょうね。何も突っ込まれることないと思いますけど。あと、スーハーってほら、ポテトチップスあるでしょ。これの梅味。ああ、食いたいですね。めっちゃ食いたいですね。スパムーチョとか大好きな人間なんで。カラムーチョも大好きだし。ね。ピザポテトも大好きだし。で、このアラポテトとかあるでしょ？アラポテトみたいな。これ何があれなのかは、よくわかんない。うん。何がどう違うのかがよくわかんないんだよね。アラポテトとか。なんか無駄に高かった気がする。ああ、ギザギザカットなんですね。そこぐらいしか違わないんじゃないか。俺個人的にポテチはギザギザよか普通のやつの方が好きだけどね。うん。うん、うまい。これうまいな。てか基本的にね、醤油味に外れはないね。うん。マヨ醤油味とかあるんですよ、これ。皆さん知ってました？まあ、俺マヨラーなんですけど、マヨネーズと醤油をね、混ぜるとね、ものすごく美味しいです。うん。なんか、マヨネーズつけて、まあ、例えば、なんだろうな。まあ、なんでもいいや。醤油をかける、例えば。まあ、例えば、魚とか焼き魚とかに醤油かけるでしょ。醤油かけるんだけど、あえて、醤油砂糖、じゃあね、醤油砂糖やね。
醤油マヨ、醤油とマヨネーズを混ぜたやつを、にこう、魚を、焼き魚をこう、ちょちょっとつけて、食べてみると、めっちゃうまい。うん。これはね、醤油マヨを俺が知ったのは、俺がいとこが、うまいよって言って食ってた。醤油とマヨネーズを小皿に入れて、混ぜて、うん。食ってて、へーと思って俺も食ったらめっちゃうまかった。うん。っていう。え、なにこれ？ポテトチップス鷹の爪味だって。辛いのかな？人気アニメ、秘密結社鷹の爪団。とのコラボレーションチップスだって。ああ。やっぱ唐辛子使ってるっぽいね。これアニメだったな、これ。これ未だに鷹の爪団のよく意味が分かってないんだけど。何なんだろう。これ、J リーグチップスって昔からあったけど、これカード2枚もついてんの？今のって。今のやつって、カード2枚もついてんだ。昔1枚ぐらいでしたよね。無駄によくわかんないけど買ってたな、俺な。別に J リーグ好きじゃないけど、サッカー好きじゃないけど、無駄にこういうの買ってた。まあ、結局、こういうのってほら、カードがメインで、ね、ポテトチップスはほら、副産物みたいな感じで、なるでしょ。ね。まあ、いわゆる、ビックリマンチョコみたいな。まあ、俺の場合逆なんですけどね。別にこんなカードには興味ねえから。うん。だから、ビックリマンチョコのサクサクのウエハースがめっちゃうまかったから、買ってたって言うけど、いう感じなんだけど、ただ、あれ高いんだよね。うん。だから友達から、なんか、そのウエハース食えないからって言ってもらってたけどね。その友達がくれたから。うん。今思えばそいつは、なんかね、どんだけ贅沢なんだよ、という感じでしたけどね。うん。お前にやるわ、みたいな。ええですよ。俺から言わせるとええですよ。そんなシール欲しいの？みたいな。全然こっちの方がうめえじゃん、みたいな。ね。そんなシールなんて別にいらねえんだけど、みたいな。しかもようわからん。その当時からしてもわけわからん。なんかビックリマンシールってなんか異質なものが映ってるでしょ。異質ななんか幽霊みたいな、なんかお化けみたいなのがさ、映ってるじゃん。こんなんいるかと思ったもん。別にポケモンカードみたいにさ、なんか、対戦で使うとかそういうのでもないしさ。いわゆるただのコレクションアイテムでしょ。ね。内心俺はもうこいつバカだなぁと思いながら、もらってましたけどね。なんでこんな、
ね、シールなんで欲しがるんだろうみたいな。しかも別に、なんかその当時流行ってたポケモンシールとかでもないし。ね。ポケモンのシールでもないし。ああ、でこいつこんなわけわからんシール欲しがってんのかなって。ね。でも当時のポケモンのシールは結構流行ってましたもんね。ポケモンはね。ポケモンはほんと面白かった。まあ今、XY。ね、もう発売するのか、もう発売したのか、もう記憶にわかんないですけど。XY 欲しいですね。うん。まあ。ね。まあ、X。個人的に欲しいのは X かな。ただ、うん。まあ。間違いなく品薄になるのは、ほぼ確定的ですね。ほぼ確定的。まあ、おそらく、3DS の、動物の森よりも、品薄状態が続くのではないかと俺は思ってますね。うん、まあ、ただ、まあ、あれ、二つあるわけじゃないですか。X と Y。あるから、まあ、そこまででもないかなっていう気はするんですけどね。やっぱ分散するから。うん。まあ。でも、買ってもな。X と Y 買いたいかもしんないけど、なんか、微妙なんだよな。結局最終的にあれ、俺ポケモンのプラチナ持ってたんですけど、最終的に、いわゆる、孵化作業とか、厳選作業にね、なるんですけど。あれがめんどくさくてね。もう、いわゆるクリアが、もう通過点なんですよね。あれはね。もうそれから、なんか Wi-Fi とかで、ネット対戦するのが、ね、あれだったんですけど。やっぱり、時間泥棒ですね。うん。いわゆるね。もうめっちゃ時間かかるんだで。だから、そう考えると、ただストーリーを楽しむだけに買うんであれば、あんまり、結局ほら、孵化作業とかめんどくさいからやらないだろうし、なんか微妙なんだよな。ちょっとね、
最近暑い日が続いてますが、なぜか。まあ、多分台風の影響なんでしょうけどね。わかんないけど。まあ、でもなんか来週からはすごい、来週と言ってるけど、この動画がいつアップされるか全く知らないんですけど。うん、まあ、10月の半ばぐらいからものすごく気温が下がるという、らしいんですけど、まあ、15度とか。ちなみに今日が10月の11日。今日がね、最高気温29度ぐらいいったとか言って。うん。というか、ぶっちゃけた話、確か昨日だったかな。昨日だったかが、あの、新潟のね、どこだったか。で、35度を記録したとかいう、鬼畜なね、ことに、したらしいですね。うん。鬼畜な。まさに鬼畜な。うん。まあ、なので、急にね、35度とか言って20度も下がるとかね、この1週間足らずで。これはちょっと、耐久というか、人間のちょっと限界を超えるでしょう。だって35度だったのが一気に15度ですよ。一週間後。おかしいでしょ。一体どうなっているんだと。日本は一体どうなっているんだーみたいな。ね。困りますよ、本当に。別に俺らは困るかも、困らない。まあ、困っても暑い、寒い、風邪ひいたぐらいで終わるかもしれんけども。やっぱ一番影響出るのは、あのね、いわゆる農家の人ですよね。うん。これから、まあ、みかんとか。ね。わかんないけど、冬だったら、冬になるからみかんでしょ、多分。大丈夫なのかな？ねえ。みかん、りんご。リンゴって冬だっけ？冬じゃない？なんかよくわかんないけど。大体の果物って一年中売ってるから、一体いつが季節なのかがわからん。まあ、新潟だったらほら、米とかね。米も影響出たんではないかと思うし。うん。まあね。いろいろとおかしいことになってますけど。ね、果たして日本は。まあ日本の問題としてはいろいろありますけど。やはり少子化ですかね。もうこのままだとどんどん人口減ってきますよ。そろそろ。ここ10年で多分一気に減るでしょうね。人口は。うん。一気に人口が減り、まあ、いわゆる団塊の世代が、いや、団塊世代ちゃうか。
高齢の人が一気に死に、ドカッと減り、で、消費税は増税され、消費税増税され、ガソリン値上がり、小麦とか、そういった食料品値上がり、それなのに、給料は上がらない。結論、すべて民主党のせいだと言わせていただきます。次回、俺、今まで俺、選挙、今に、26歳も最近なりましたけども、26年間、選挙、違う、投票か、投票したことないですよ。だがしかし、ね、そろそろ、政治が何たるかっていうのが、徐々に分かってきた。すべて民主党のせいだということが、大体分かった。ので、民主以外のところに入れます。まあ、民主以外だと共産党、社民党、あと、ぐらいしか俺知らないんですけど。社民党とか共産、共産党、社民党。ちょっと、マジで、ね、割りかしちょっと、てか自民党がですね、おかしい、あれは。言わせていただくと。どうやら自民党というのは、まあ、俺が大嫌いな中国。中国、韓国。まあ、主に韓国か。中国か。わかんないけど。なんかだいぶそちらに加担してるらしいですね。まあ、俺の場合、右翼、左翼。で言うと右翼。あれ？ネトウヨなんで、そう、右翼。中国、韓国、北朝鮮っていう、人種が大嫌いな人間なんで、もうさっさと、ね、死んでほしいぐらいなんですけど。そういえば、今日のニュースで、ニコニコのニュースで、こういうのがありました。ね。どこだ？韓国小学生の、韓国小学生の 86%、日本が嫌い。というね。一番嫌いな国がどこの国ですか？との質問に全体の 86% に当たる。530人が日本と答えた。らしいですね。アンケートはさらに、一番嫌いな国が日本だとしたら嫌いな理由は何ですかと質問したところ、67% が、徳島、過去竹島の韓国名を自分の領土だと言い張るから、と答えた。で、日程時代、日本統治時代、統治時代の蛮行のせいと答えたのが14%。歴史的な間違いを認めずに歴史を歪曲するからが 12%。まあ、主に、竹島を自分の領土だと言い張るから。と答えてるようですね。
まあ俺自身よくわかってないんですけど。ね。まあ、まだそこら辺のね、領土関係の、には決着がついていないということでしょうか。ね。うん、まあ、個人的に、ね、86%、まあ、小学生ですけども、現在の小学生で 86% 日本が嫌いっていうことはですよ。まあ、だいぶ、やはり、親の影響を受けてると考える。親の影響を考え、受けてるということは、親も大半は日本が嫌いということを考えると、まあ、だったら、ね、日本に住んでる、いわゆる、在日韓国人はみんな、もう帰れと。お前ら消えろと。言いたいですね。うん。まあ、中国人もそうですけど。本当中国人もいるんですよ。本当に結構。ね。あんだけ、ね。日本人が嫌い嫌いって。いうニュースばかり見てるのに。じゃあお前らなんだと。ね。まあ、その人は、嫌いじゃないかもしれないけどもね。少なくともそういう自国は、お前らの自国は、日本が嫌いな人間が大半なんだぞと。ちょっとそこら辺で、お前らちょっと、あれだぞと。日本人はまあ、ね、割と、ね、温厚だからいいけどさ。まあ、そこら辺にダイソーとかで働いてる中国人いるけども。ね、いきなり中国人をぶん殴ったりしないけどもね。少なくともそういう目で見られてるっていうのは、理解してもらいたいよね。だってお前らが嫌いだって言ってんだから、嫌い、こっちだって嫌いだって反発するわけでさ。大半そうですよ、日本なんて。ね、嫌いと言われれば、こちらだって嫌いになるのは当然、至極当然のこと。俺だってその口ですよ。韓国、中国、みんな日本が嫌いとかって言ってくるでしょ。日本人は死ねとかね、言ってくるわけじゃん。じゃあおめえらなんでこっち住んでんだよって。みんな消えろよと。言いたいですけどね。さすがにそれはね、お前らなんで嫌いなのにこっち来てんのって。ね。嫌いなんだったら嫌いでさ、もう、日本にさ、いわゆる中国のさ、メイドインチャイナのさ、やつとか売ってるわけじゃん。ね？輸出してるわけでしょ？日本に。ということは日本から金をもらってるわけだ。うん。その何か、あれはないのかね？そういう。日本、ありがたみを持つとか、そういうね、感覚はないんですかね。うん。まあ、日本の大半は、メイドインチャイナですけど。ね。じゃあ、お前ら、ちょっと、日本からの、日本への、ちょっと輸出やめたらどうだ？そんなに嫌いなんだったら。
ね。食べ物に、なんか唾を吐くとかさ、工場内でさ、唾を混入させるとかさ、そういうのあるけど。ね。ちょっと、あれなんじゃないか。甘く見てるんじゃないのか。日本は中国の製品がないと、なんか、ね、ダメなんだみたいな。そういうのを思ってるからでしょ、多分。だから仕方なく、なんか、中国は、なんか日本へ輸出してるんだみたいな。ありがたく思えとか思ってたらどうせ。バカじゃねえの、マジで。さすがにちょっとそれは、買う側、売る側の、ね、立場をちょっと逆転してるとしか思えないけどね。ね。あくまで消費者として、日本がいるわけで、ね。消費者がいなくなればお前ら金手に入らなくなるんだから、あれだぞと。まあ今、PM2.5 の問題でもだいぶね、苦しんでますけど、中国はね。まあいいんじゃない？ね。それでも逆にこっちはほら、なんかパナソニックだかの、ね、PM2.5 の対策のほら、空気清浄機とかさ、売ってあげてるわけじゃん。ね。ちょっとそれ、あれじゃね、一気にもうやめたらいいんじゃない？もう、あいつら、ね、PM2.5 で、死ねばいいんじゃないのか。うん。ね。ちょっとは、自国の、ね。機械の、機械で頼ったらいいんじゃない？自国の空気清浄機のゴミさというかね。性能のクズさを知らしめるために、ちょっと、こちらの、ね、空気清浄機の輸出やめたらいいんじゃない？多分、あれだぜ。泣いてすがりつくぜ。日本の作った空気清浄機売ってください、みたいな。ね。すごいらしいよ、PM2.5。視界10メーターらしいからね。ざまんねえぜ。早くそれで、ねえ。ちょっとは、日本の凄さを見習ったらどうだい？ね。まあ別に見習わなくてもいいけど。うん。まあ見習わないんだったら、もうそれでもう、PM2.5 でもう環境汚染を、ね。目の当たりにして、もうどんどんこう体が蝕まれていって、ね。まあ最終的に死ねばいいんじゃないかなと思いますけどもね。うん。まあそれもいいんじゃない？ね。
まあ、ということで。冬の贈り物は、三つ星。です。それではご視聴ありがとうございました。